その15分睡眠、やり方、間違ってます。今から超効率的な15分睡眠のやり方、3つ紹介いたします。1つ目、寝すぎない体勢で寝る。ここで重要なのは、深い眠りではなく、脳と神経を一時的にリフレッシュすることが重要。頭をリセットさせるのが目的だから、リクライニングのような、ちょっと不便なくらいの姿勢がちょうどいいんですよ。2つ目、できるだけ静かで暗い場所を選ぶ。光や音の刺激を減らすと、短時間でもリラックス効果が高まります。タオルを目の上に置いて光を遮断したり、耳栓をするのもおすすめです。3つ目、カフェインを取ってから眠る。コーヒーを飲んですぐ15分寝ると起きた頃にカフェインが効き始めてすっきりと目覚めます。他にも睡眠についての情報をたくさん載っけていますのでフォローしてみてくださいね。